皆さん、おはようございます。ついに捕まえました。誰もが待ち望んでいた言葉です。私たちは緊急ニュースをお伝えしています。これが、保守系インフルエンサーのチャーリー規約を殺害したとされる22歳の男の顔写真です。チラー・ロビンソンという名前で、彼が発砲したとされる現場から南に約3時間の場所で、夜中に逮捕されました。規約は、ユタバレーユニバーシティ、オラム、ユタでのキャンパスツアーの一環として、何千人もの観衆の前で演説中に撃たれました。ロビンソン家族が、自分たちが恐ろしい暗殺事件の容疑者と一緒に暮らしていたことをどのように知ったのか、その衝撃的な真実をお話しします。これは、実際の裁判の物語と画像がお送りする緊急ニュース版です。私はクリス・スチュワートです。まず第一に、この容疑者が拘束されたことで、大きな安堵の息が漏れています。この逮捕は、中に行われました。22歳のチラー・ロビンソンについて分かっていることをお話ししましょう。ロビンソンは、ユタ州南西部のワシントンカウンティに住んでいました。チャーリー規約が何千人もの観衆の前でキャンパスツアーの一環としてユタバレーユニバーシティで演説していた現場から約3時間南の場所です。当局によると、ロビンソンが最初にどのように逃走したとされるかについて少し後でお話ししますが、まずはこの逮捕がどのように行われたかについて学んだことを説明したいと思います。ユタ州知事スペンサー・コックスは今朝、最終的にロビンソンを警察に引き渡したのはロビンソン家族だったと述べました。彼らの証言によると、この22歳のチラー・ロビンソンは近年、より政治的になっていたということです。家族によると、彼はチャーリー規約について公然と語っていました。チャーリー規約とその考え方を嫌っていることを公然と話していたのです。実際、9月10日にこの銃撃事件が起きる前の最近の夕食で、チャーリー規約がキャンパスツアーでユタバレーユニバーシティに来ると言及していました。これらは、チャーリー規約を殺害した人物を誰かが特定してくれることを期待して、法執行機関が昨日公開した写真です。そして、この戦術が功を奏したようです。ロビンソン家族がこれらの画像を見て、チラー・ロビンソンが潜在的にこの犯行を行った人物である可能性があることに気づいたのです。FBI によると、チラー家族は彼と対峙しました。そして友人の助けを借りて、彼がこの犯行を行った人物なのかを尋ねました。その後、友人の助けを借りて、トランプ大統領によると、それは牧師だったそうです。チラー・ロビンソンをワシントンカウンティ、ユタの警察署に連れて行き、チャーリー規約殺害の容疑で起訴に直面させました。ユタ州知事スペンサー・コックスがこのことについて語った内容がこちらです。9月11日の夕方、チラー・ロビンソンの家族が家族の友人に連絡し、その友人がワシントンカウンティ保安官事務所に連絡しました。ロビンソンが彼らに事件を自白したか、または事件を犯したことを示唆したという情報でした。この情報は、他カウンティ保安官事務所とユタバレーユニバーシティの現場捜査官に伝えられました。この情報は、FBI にも伝えられました。捜査官たちは、UVU の監視カメラの追加映像を検証し、ロビンソンが9月10日午前8時29分頃に灰色のドッジチャレンジャーに乗って UVU キャンパスに到着するのを確認しました。彼は無地の小豆色の T シャツ、明るい色のショーツ、白いロゴの入った黒い帽子、明るい色の靴を履いているのが映像で観察されています。9月12日の早朝、ワシントンカウンティで捜査官が直接彼と接触した際、ロビンソンはこれらの監視映像と一致する服装をしていることが観察されました。捜査官たちは、ビンソンの家族と面談し、家族によるとロビンソンは近年より政治的になっていたとのことでした。家族は、9月10日以前にロビンソンが夕食に来た最近の出来事について言及しました。別の家族との会話で、ロビンソンはチャーリー規約が UVU に来ると述べました。彼らはなぜ彼を嫌い、彼の観点を嫌うのかについて話しました。家族はまた、規約は憎悪に満ちており、憎悪を広めていると述べました。家族はまた、ロビンソンが灰色のドッジチャレンジャーを所有していることを確認しました。それでは、昨夜公開された銃撃後にロビンソンが逃走したとされる映像をご覧ください。大きな疑問は、どうやって彼が逃げおおせ、これほど遠くまで行くことができたのかということでした。覚えていてください。警察によると、彼はキャンパス内の建物の屋上から、チャーリー規約を殺害する発砲を行いました。約200ヤード離れたところから、スコープ付きの高性能ボルトアクションライフルで一発撃ちました。その後、ロビンソンはその建物から飛び降りました。彼は森林地帯に走り込み、ライフルを置き去りにしました。FBI がそのライフルを回収し、犯罪捜査室に引き渡しています。スペンサー・コックス知事によると、最終的にロビンソンはその日キャンパスに運転してきたドッジチャレンジャーに戻り、オラム、ユタから立ち去りました。そして彼らは、彼がワシントンカウンティ、ユタの自宅に向かって南に戻るのを追跡することができたと述べています。もう一つの重要な証拠は、
ロビンソンが残したと思われるデジタルフットプリントです。コックス知事はまた、ロビンソンがディスコードプラットフォームで他のユーザーとスコープ付きボルトアクションライフルの入手についてはしていたと述べました。コックスは、ロビンソンが単独で行動したと信じており、現時点でこれ以上の逮捕は予想されていません。私たちがロビンソンのソーシャルメディア写真で発見したのは、FBI が公開した写真で彼が履いているとされた白いソルのコンバースと同じものを履いているように見えることです。比較画像をご覧ください。この疑いの攻撃が政治的動機によるものであることは明らかです。チャーリー規約が誰であったか、つまり彼が何千人もの人々を引きつけ、彼の演説を聞き、他の人々と討論するのを聞くために大群衆を集める、この国の若い保守派の主要な声であったということだけでなく、政治的動機があったことがわかるのは、FBI がロビンソンが置き去りにしたとされる高性能ボルトアクションライフル内で発見された弾丸に刻まれていたもののためです。この弾丸には、Hey, ファシストキャッチというメッセージを含む複数のメッセージが刻まれていました。また、If you read this, you are gay. LMAO というメッセージもありました。捜査官が弾丸と銃について詳述した内容をもっとご覧ください。ユタ州知事スペンサー・コックスが朝のニュース会議で語った内容です。容疑者が渡ったカンパスドライブロード北側の地域は、昨夜公開した映像の一部で見たように、UVU キャンパスの端にある木々のある草地エリアで構成されています。捜査官は、暗い色のタオルに包まれたボルトアクションライフルを発見しました。このライフルは、マウザーモデル9830-06口径のボルトアクションライフルと判明しました。ライフルの上部にはスコープが取り付けられていました。捜査官は、ライフルとともに発見された薬莢に刻まれた碑文があることに注目しました。発射された薬莢に刻まれた碑文には、ノーティスイズバルジズオー、ファットスディスと読まれています。未発意の3つの薬莢に刻まれた碑文には、Hey, ファシスト、キャッチ、上向き矢印記号、右向き矢印、そして記号、3つの下向き矢印記号があります。2番目の未発薬莢には、オーベラシアオ、ベラシアオ、ベラシアオ、シアオシアオと読まれています。3番目の未発薬莢には、If you read this, you are gay. LMAO と読まれています。ユタ州では死刑が合法であることに注目することが重要です。連邦政府でも合法です。そしてコックス知事は、これは死刑事件になると述べています。シラー・ロビンソン、保守系インフルエンサーチャーリー規約の殺害容疑者の逮捕を発表した今朝の記者会見の続きをご覧ください。私たちは彼を捕まえました。9月11日の夕方、シラー・ロビンソンの家族が家族の友人に連絡し、その友人がワシントンカウンティ保安官事務所に連絡しました。ロビンソンが事件を自白したか、または事件を犯したことを示唆したという情報でした。この情報は、他カウンティ保安官事務所とユタバレーユニバーシティの現場捜査官に伝えられました。この情報は FBI にも伝えられました。捜査官たちは UVU の監視カメラの追加映像を検証し、ロビンソンが9月10日午前8時29分頃に灰色のドッジチャレンジャーに乗って UVU キャンパスに到着するのを確認しました。彼は無地の小豆色の T シャツ、明るい色のショーツ、白いロゴの入った黒い帽子、明るい色の靴を履いているのが映像で観察されています。9月12日の早朝、ワシントンカウンティで捜査官が直接彼と接触した際、ロビンソンはこれらの監視映像と一致する服装をしていることが観察されました。捜査官たちはロビンソンの家族と面談し、家族によるとロビンソンは近年より政治的になっていたとのことでした。家族は、9月10日以前にロビンソンが夕食に来た最近の出来事について言及しました。別の家族との会話で、ロビンソンはチャーリー規約が UVU に来ると述べました。彼らはなぜ彼を嫌い、彼の観点を嫌うのかについて話しました。家族はまた、規約は憎悪に満ちており、憎悪を広めていると述べました。家族はまた、ロビンソンが灰色のドッジチャレンジャーを所有していることを確認しました。さらに重要な証拠として、チラーという絵文字アイコン付きの電話連絡先とロビンソンのルームメイトのデバイス間のメッセージ内容を含む、様々なメッセージが発見されました。これらのメッセージの内容には、チラーという連絡先がドロップポイントからライフルを回収する必要があること、ライフルを茂みに残すこと、ライフルが残された地域を目視で監視することに関するメッセージ、そしてライフルがタオルに包まれて残されたことに言及するメッセージが含まれていました。メッセージには弾丸への彫刻とスコープへの言及、そしてライフルがユニークであることについても触れられています。チラーという連絡先からのメッセージには、彼が服装を変えたことも言及されています。私は、これらの薬莢、つまり弾丸の薬莢の文字についても憶測があることを知っており、それについても情報があり、今皆さんと共有いたします。
容疑者が渡ったカンパスドライブロード北側の地域は、昨夜公開した映像の一部で見たように、UVU キャンパスの端にある木々のある草地エリアで構成されています。捜査官は、暗い色のタオルに包まれたボルトアクションライフルを発見しました。このライフルは、マウザーモデル 9830-06 口径30-06口径のボルトアクションライフルと判明しました。ライフルの上部にはスコープが取り付けられていました。捜査官は、ライフルとともに発見された薬莢に刻まれた碑文があることに注目しました。発射された薬莢に刻まれた碑文には、ノーティシーズバルジズオー、ファットスディスと読まれています。未発位の3つの薬莢に刻まれた碑文には、ヘイ、ファシスト、キャッチ、上向き矢印記号、右向き矢印、そして記号、3つの下向き矢印記号があります。2番目の未発位薬莢には、オベラシアオ、ベラシアオ、ベラシアオ、シアオシアオと読まれています。そして3番目の未発位薬莢には、If you read this, you are gay. LMAO と読まれています。私たちは、このようなシームレスに連携した州全体の法執行機関、地方法執行機関、州法執行機関、そして連邦捜査局との連邦パートナーに恩義を感じています。これほど短時間で連携し、この人物を見つけ、正義をもたらすために働いたすべての人に感謝しています。映像を確認し、情報提供を送り、この地点まで私たちを導いてくれた、とても積極的に関わってくれた一般市民に感謝したいと思います。この事件で正しいことをし、彼を法執行機関に引き渡すことができたチラー・ロビンソンの家族にも感謝したいと思います。特に、チャーリー規約の家族、エリカ、チャーリーの両親、彼の子供たちに感謝したいと思います。この事件で正義をもたらす際には、彼らのことを思い続けていきたいと思います。彼らはその正義に関わることになるでしょう。このプロセスを進める際、私たちは彼らと非常に密接に協力していきます。これは再び我が国にとって非常に悲しい日です。ユタ州にとって恐ろしい日ですが、この瞬間、我が国の歴史の非常に暗い章にクロージャーをもたらす機会があることに感謝しています。それでは、FBI 長官のキャッシュ・パテルにマイクロフォンをお渡しします。知事、ありがとうございます。これが、良い警察官に警察官らしい仕事をさせた結果です。FBI と我々のパートナーは、今日ここに一緒に立ち、チャーリー規約の家族に正義をもたらし、彼の記憶を称えることを誇りに思います。トランプ大統領、副大統領、そしてリソースと個人的なサポートの両方で FBI チームに対して非常に信じられないほどサポートしてくれたホワイトハウス全体に深い感謝を表したいと思います。彼らは終始私たちを支えてくれました。この種の正義をこの種のスピードでもたらすためにこの分野で活動するために必要なリソースを与えてくれたことに感謝を表したいと思います。33時間で、チャーリーのために歴史的な進歩を遂げました。コックス知事、我々のパートナーシップはこの数日間、絶対に素晴らしいものでした。我々のパートナーシップは続くでしょう。あなたの州及び地方のパートナー、保安官、DPS コミュニティは、最も困難な時期に信じられないほど印象的でした。このような事件は、州及び地方当局とのパートナーシップなしには解決することはできません。FBI には果たすべき特定の役割があり、私たちはその役割を果たします。そして私たちは連邦政府のために先頭に立ちます。しかし、コックス知事、この捜査を先導した州のパートナーシップに非常に感謝しています。少しタイムラインをお話しします。チャーリーは水曜日の午後12時23分に撃たれました。最初の FBI 捜査官が16分で現場に到着し、午後12時39分に警察署長と共に現場を確保しました。FBI は直ちに固定翼機を発進させました。これらの航空機を利用して人員、専門技術者、人質救出チームを輸送しました。また、これらの航空機を使用して東海岸とココユタ州を往復し、空安地区の我々の FBI 研究所や ATF を含む他の研究所で分析される放火学ぶ証拠やその他の証拠を輸送しました。私の指示により、FBI は9月11日現地時間午前10時に容疑者の最初の FBI 写真セットを公開しました。その後すぐに、現地時間午前10時45分に FBI の10万ドルの懸賞金が公開されました。私と副長官ボニノは9月11日午後5時30分頃に現場に到着しました。知事は昨夜約午後8時に記者会見を主導し、そこで私の指示により、FBI は容疑者の未公開映像を公開しました。また、容疑者の新しい画像を公開しました。そして昨夜、容疑者は現地時間午後10時に拘束されました。36時間未満。正確には33時間で、
連邦政府の全面的な重みといった州のパートナー及びコックス知事との扇動により、容疑者は歴史的な時間内で逮捕されました。コックス知事が述べたことを強調したいと思います。これは、メディアの皆さんと一般市民の皆さんなしには不可能でした。だからこそ私たちはこれほど公開的に、これほど迅速に行動し、透明性を保ち、その透明性にコミットしています。犯行現場について少しお話しします。それは大規模な犯行現場です。州及び地方当局と連邦当局が協力して、その犯行現場を迅速に処理しました。私も実際にその犯行現場を歩き、容疑者が取った手順を歩いて、何が必要で、FBI とワシントンの指導部のための完全な絵を描くためにどのようなリソースを投入する必要があるかをより多く学ぶ能力を持ちました。さらに、州及び地方のパートナーのおかげで、放火学ぶ証拠が押収され、継続して収集されています。放火学ぶ証拠は、すでにクーアンチコの FBI 研究所とここの州地方当局で評価されています。私たちは証拠を見つけ、収集するにつれて証拠を処理し続け、コックス知事と彼のチームに提供し続けます。昨夜、私たちは約7000件の面接を受けました。申し訳ありません。7000件のリードでした。今朝の時点で、皆さんの素晴らしい仕事のおかげで、FBI に通報された1万1000件以上のリードがあり、私たちはできる限りのすべてのリードを追跡しています。それらのリードはすべて追跡されます。この逮捕は、良い法執行機関が素晴らしく、法執行機関でのパートナーシップへの献身の証です。FBI 長官としての私の在任期間中、私が強調しようとしてきました。法執行機関にとって、FBI が州及び地方当局とパートナーシップを組む以上に良い関係はありません。そして、皆さんはこの数日間でそれを見てきました。 FBI ソルトレイクフィールドオフィス、ロサンゼルス、フェニックス、デンバー、サンアントニオ、ラスベガス、ピッツバーグ、バッファロー、クーアンチコの本部構成要素のすべてが FBI に参加しました。FBI の従業員、男性と女性、証拠対応チーム、戦術家、特殊作戦員、捜査官、サポートスタッフに深い感謝を表したいと思います。皆さんは、国民が迅速な捜査解決を要求する権利を持っていた歴史的な時期に、記念碑的な仕事をしました。FBI はその要求に勤勉に、我が国にとって極めて重要な形で依頼、私たちは結果を出しました。私は彼らのリーダーであることを誇りに思い、FBI 長官であることを誇りに思います。これは知事が述べたように、非常に継続中の捜査であり、私たちは州及び地方当局と協力して捜査を発展させ、彼らの継続的な起訴に必要な証拠を提供し続けます。そして、この犯罪に関与した容疑者を発見し逮捕するために必要な限り、彼らが絶対に持つすべての要求に応えるためにここにいます。最後に、私の友人チャーリー規約へ、安らかに眠ってください。兄弟よ、私たちが見守っています。そしてバルハラで会いましょう。ありがとうございました。おはようございます。保安官として、この捜査に関与したすべての人への感謝を表明するために数分を時間をいただきたいと思います。ご存知のように、これは広範囲で複雑で、非常に迅速なペースの捜査でした。ここに立っている人々を見ると、もし過去数日で1時間の睡眠を取れたなら、おそらく彼らは幸運でしょう。非常に疲労困憊でした。地方法執行機関を代表して発言すると、この種の事件で見てきた協力は非常に印象的でした。州全体にわたって、保安官、署長、我々の州のパートナーが立ち上がり、我々が必要としたあらゆることに依頼てくれました。我々の軍の署長たちは素晴らしかった。ここに立っているユタカウンティ検事のジェフ・グレイは、この捜査を通して我々を導く上で素晴らしかった。資源と資産に対して連邦政府に感謝したいと思います。ここの我々の地方チーム、我々の FBI チームは、これを通して我々と協力し、この人物を正義に導く上で素晴らしかった。何よりも、祈りに向かい、我々にとって前向きさに向かった一般市民に感謝したいと思います。法執行機関コミュニティを代表して彼らに感謝したいと思います。なぜなら、我々はそれらの祈りを必要としていたからです。それが我々がこれを乗り越えるために必要だったものです。我々は皆さんのサポートを必要とし、皆さんはそれを与えてくれました。我々は皆さんの忍耐を必要とし、皆さんはそれを与えてくれました。そして、規約家族のために皆さんに感謝したいと思います。なぜなら、彼らが必要としているのは皆さんのサポートと祈りであり、
それが我々すべてをこのすべてを通して導いてくれるからです。立ち上がったすべての人にありがとうございます。これに対して素晴らしい反応をいただきました。ありがとうございます。これで、実際の裁判の物語と画像がお送りする緊急ニュース版を終了いたします。多くの詳細が入ってきており、事件が発展し続けているため、この話を追い続けます。この衝撃的な事件の真相はいかがでしたか？シラー・ロビンソンの家族による勇気ある決断が、この歴史的な逮捕につながりました。しかし、この事件にはまだ明かされていない秘密があります。次回の動画では、ロビンソンが残したデジタル証拠の詳細と、彼の動機となった政治的信念について深く掘り下げます。また、チャーリー・キアク暗殺事件が保守系メディアに与える影響についても分析します。この続きを見逃さないように、必ずチャンネル登録と通知ベルをオンにしてください。そして、この動画が役に立ったと思ったら、高評価とコメントもお願いします。来週公開予定の FBI 秘蔵映像、シラー・ロビンソン逮捕の瞬間もお見逃しなく。真実はここにあります。実際の裁判の物語と画像でお会いしましょう。